跟他通告吧。
スタンダーというのが長良川スタミナルの方でして、気仙沼市というのはですね、宮城県の一番北、もうほとんど岩手県に接するぐらいのところでして、右側がグーグルから引っ張ってきたんですけれども、気仙沼で、一ノ関というあたり、一ノ関大島あたりが世界遺産だった平泉があるところで、気仙沼のすぐ上にある陸前高田というのが一本松が残ったところで、画面の下の端っこに仙台があるんですけれども、仙台から気仙沼までですね、大体3時間ぐらいはかかるぐらい、ちょっと相当京都が行くと相当不便なところです。でも不便だからこそいいことがありますというところで、実際の方に尋ねたところなんですけれども、こちらの大根っていうところが気仙沼市からちょっと離れたと中心からは外れているんですけれども、畠山さんのお宅と、先ほどの牡蠣の養殖場、水山養殖場があるところです。そして、気仙沼市が、漁港、水産市場であったり、市内の中心地、そして気仙沼湾の方に、大川という川が流れ込んでいるんですけれども、その大川を遡って、源流の方にあります、室根山というところがありまして、その周辺で、森の網のポイントの食事をされたところがありまして、この大川の、流域というので、もう海から山まで、その流域を、全体でも学ぶというような、OK になりました。でですね、これは食事をして、食事を過去にしたところを、訪ねている、写真ですね。で、これ、私も発表するにあたってじっくり出て気がついたんですけど、先頭を歩いているのが大体先生と、竹山さん、あと追っかけているのは学生で、ちょっと情けない絵なんですけれども、まあ、それ、山を登っているところです。で、登った先にですね、こういう形で、過去に、平成17年なんですけど、どこどこ小学校の、大々さんが植えましたというのが、なんか立ってまして、で、まあ、そこでですね、森の先生、森林の先生の竹井先生の話を聞くと。で、まあ、山ではこういう話を聞いたかと思うと、降りてきたところでですね、畠山さんの話を聞き、で、こちらはですね、大川の小鳥で話されているんですけれども、確か話していた内容はですね、確かこの辺りに過去にダムを作る計画があったんですと。で、今はなんとかそれはなんとなったんだけれども、そういう過去がここにはあるんですよという話を川の外で聞いている場面です。こちらはですね、今度は海で、講義を受けている場面なんですけれども、畠山さんがぶら下げているこの三角形というか円錐形のやつがですね、プランクトンネットっていうやつなんですね。で、これが何をするかというと、このプランクトンネットを引っ張ってですね、牡蠣の餌となる植物プランクトンを集めると。で、集めた後どうするかというとですね、私たちがいただくわけですね。牡蠣の気分になってですね、味わうと。で、まあ、さすがにですね、7年も前なんて、はっきりとは覚えてないんですけどね、そんなに悪くなかったという。意外とおいしく、しょっぱいのはしょっぱいんですよね、海水があるんで。ただ、こんな味がするんだっていうのは、割とこう、全然ダメっていう感じではなくてですね、あーっていう感じだったんですよね。まあ、そういうこともですね、していました。頭やるようになってですね、実際に、感じる部分というのが非常に多かったのを覚えています。こちらはですね、牡蠣のイカダヤについている、生物を分類している場面ですね。ホヤとか、海藻とかいろいろついています。そうだと思うとですね、これが和船を、漕いでいる場面です。最近はですね、強化プラスチックの割と現代医者のようですけれども、昔ながらの和船が当時働
できたんではないかというわけですね。こんな、ところで実際の場面が、講義は先ほど前の写真のようなものだったんですけれども、ここまででしたらですね、こういう楽しいポケットセミナーがありましてっていうところなんですけれども、それで終わらなかったっていうところなんですね。実際に昨年の3月11日、気仙沼だけではなくてね、震災が発生したときに、やっぱり真っ先に思ったというのは、気仙沼の畠山さん、大丈夫かなと。ポケットセミというのはすごい強烈な体験として私の中に残っていまして、出来事というのが、やっぱり他人事でなかったというところが非常に大きいです。実際に義援金の方のですね、義援金お願いしますというメールが来ましたので、私もちょっとお金を入れまして、でそれからですね、4ヶ月ほどして、お手紙が届きました。もう4ヶ月が過ぎようとしておりますと、全部は読む時間はないんですけれども、先日、牡蠣の養殖いかだを浮かべて、復興に向け第一歩を歩み出しました。まだ震災からですね、4ヶ月も経っていない段階で、こういう形でメッセージを受け取りまして、現地にですね、行きたいという思いが非常に強くなりました。こちらのですね、後ろ民宿なんですけれども、ちょうどその7年前に泊まった民宿にですね、当時はまだインフラが復旧してなかったので、NTT の方と江戸川区役所の方が泊まっておられたんですけれども、何の部屋か行ったので、一緒にお泊めさせていただきまして、7年前の地をちょっと再び訪ねることになりました。記憶の中にある景色というのは、とはちょっともう全然違っていてですね、ここに行くまでの途中の道というのは、震災からちょうど半年ぐらい経ってたんですけれども、全く片付けない部分というのもあってですね、で、報道されている部分って本当に一部なんだというのを感じながら、こちらの方に、来ました。それでですね、ちょっと和線があったあたりなんですけれども、あまりこう研究をとどめてなくてですね、でも本当にこの日行ってて思ったのはですね、天気が良かったこともあるんですけれど、海がすごいいい色をしてるんですね。その中でも復興というか養殖をどんどん進めていく、再開していく動きっていうのを、感じられる場面がありまして、このようにですね、もう地垣を行けて、小田店の方に来けている場面というのも見ることができました。私がですね、気仙沼を再構築して感じて、その森の実の交流の活動、あるいは森里議連監督から学んできたことっていうのは、本当にその自分自身、まだこういう、年齢ですので、特に何かが本当に大きなことができるわけではないんだけれども、その中でいかに何をしていくかということではないかなと思います。その一つはやっぱりその忘れない、ずっとその、どうしても時間が経つと忘れていってしまう部分もあるんですけど、忘れなくて、できない中で自分にできることをどれだけやるかということだと、思っています。本当にですね、現場ね、3つ書いてるんですけれども、本当にその何か困ったりしたら、やっぱり現地っていうのはすごい一番答えがあるところだと思います。その原点に戻るっていうことが本当に大切なのかなと思います。そして2つ目について言うとですね、私社会で生活していく上でですね、どうしても組織だったり会社っていうのを上では、なんかそこに合わせないといけない部分ってすごくあると思うんですけど、それと同じぐらいに違う考えの人、違う、社会の人と、世界の人とつながるっていうことも
げられるんだなっていうのを私は感じました。で、私なりにですね、その魅力っていうのを考えてみたんですけれども、やっぱりこの場っていうのは本当にいろんな人間が出会う場で、いろんな人が集まってきて、そこから新しい動き、まあ、一つはその森里遺伝館が誕生したっていうのは私の動きだと思うんですけれども、その動きが生まれる場なんだっていうことと、それぞれ皆さんがバックグラウンド、研究室だったり、実際に養殖だったり、でそれぞれが持ち場でできることっていうのを頑張っておられるっていう、ここが魅力かなと私は思っています。最後ですね、この写真を私はすごい好きでしてですね、なぜかというと、本当に畠山さんっていうのはすごい方なんですけれども、畠山さんだけがすごいんじゃないですか。奥さんもすごいし、息子さんもすごいし、一緒にその活動をしていらっしゃる皆さんもすごいし、その森里遺伝館っていうのだったり、その森の海のポイント活動っていうのは、本当に一人でやってるんじゃなくて、支え合う人がいるからこそできることなんですね。本当にその、そうですね、一人じゃないと、本当に誰かと、支え合うことで新しい動きというのが生まれていくんじゃないかなと思います。私ですね、ちょっと今までのスライドでだいぶ魚とですね、食べ物の写真を見せられてですね、お腹が空いてきそうな状況なんですけれども、じゃあ森里遺伝館、じゃあ実際その例えば私が今の職場に戻ってどう考えるかっていうところで、じゃあ森里遺伝館ってどういうことをできるだろうかっていうのをちょっと考えてみたんですけど、それはまあもうすぐ簡単なことで言ったら、美味しいご飯と美味しいお酒を今ずっとね、未成年の人は覚えてないね、美味しいご飯、美味しいお酒を本当に良き仲間と、楽しむためにはどうしたらいいんだろうかっていう、そこなのかなというふうに感じています。本当に難しいことをですね、言っているようなんですけれども、全然すごい自分の心に落とし込めばできることって あると思うんです。本当にそのできない、できないではなくて、その中でもできることっていうのを、やっていければ未来への力になるんじゃないかなと思います。よかった、綺麗に発表になったすいません、こんな拙い発表ですけれども、私の発表